今日ご紹介するのがですね、こちらでございますな。松原かまぼこ店。まあいいっすね。あの揚げ物のいい香りがしてますよ。丸板、ちくわに花卵、すまき、いいっすね。見てください、手作りガンス。ありませんね。やってるやってる。ちょっと行きましょう。うわっ、これガンス。そうです、揚げてますね。はい、揚げてます。あら、うわー、まあ美味しそうな。もうどれぐらい長いことされてるんですか？始めたはね、昭和10年、85、6年になるんです。あ、ほうですか。はいはいはい。でここでずっと、じゃあもう2代目になるのかな。そうです、そうです。あ、そうですか、はいはい。昭和10年からここ広本町でお店を構える松原かまぼこ店。現在は松原さんが2代目となり、朝早くからかまぼこを手作りしています。野菜店、平店、卵ボールと数々の商品がある中、呉と言ったらのガンスも。ちょっと待って、どれぐらいあるんですかこれ。ここで600、230。600、230。注文があるから、注文があるけあげおるんですよ。あら、まあ今日はどんなかわからん。あ、まだ私ら味見してないけ辛かったらごめんなさい。いいっすね、そんな感じなんですね。中島さん、早速出来たてをいただきます。出来たてが大好きなんですよ。あ、家でね、揚げ物作ってもらう時もね、うん、もうその場でキッチンでいただくぐらい揚げ立ちが好き。うまい。美味しいです。美味しいですね。あ、そうですか、これ良かった。うん、プリプリふわふわでサクサク、辛みもちょうどいいですよ。あ、そうですか。うん、揚げるまで入れたらどれぐらいの時間かかるんですか？私がね、仕事だったらね、片手仕事したら600余り揚げたら1日仕事ですよ。1日仕事ですよね、うん、ほんまに、うん、ほんま。なんかもうちょっと大きい2個ありゃなんとかなるような気がするんですけど、これ1個でいくんですか？はい。なんかその心はやっぱあの丁寧に上がるでしょう。大きな鍋で普通の天ぷら揚げるように機械で揚げればいいんですけどね、ほんじゃけどこれガンスは初めからこういうやり方でやってきとるから、やっぱ一つずつ買ってあげたらやっぱ形もきちっとしとるし。だから欲しいですか？愛用がこもってる。上手上手って上手。美味しい。ああ、もうまだある。あとどれぐらいですか？どれぐらいですかね。もう200ぐらい、もう200ぐらい、あそこにもある。どこ？もう200ぐらいあげる。はー、1回で2、4、6、8、1回で10個ということはもう62回これ繰り返すんです。そうだね、そう、気が遠いなるほどです。それでは愛情こもったガンスを揚げ続けるかまぼこ店に遠征さん認定でございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。